すべての柵を安全に閉めることができました。どうぞ柵の近くからご見学ください。皆様のご協力、誠にありがとうございました。見学できるよって柵閉めた時。まもなく3時の電車台開店実演を行います。なお、電車台開店実演の最中には、周囲の柵から手や体を出したりすることはおやめください。また、電車台周囲の車両や柵に登ってのご見学も大変危険ですのでおやめください。皆様のご協力をお願いいたします。また、電車台の開店実演中、上に乗っているこちらの蒸気機関車が汽笛を鳴らします。大変大きな音がしますので、大きな音が苦手なお客様や小さなお子様をお連れのお客様は十分にご注意ください。なお、実演中は周りのお客様との間隔を空けた上でご見学ください。まもなく時刻は3時ちょうどを迎えます。時間になりますと、まずはじめにこちらの蒸気機関車が皆様に汽笛の音色をお届けいたしますが、この汽笛、あらかじめ録音されていたものではありません。それでは本日、汽笛を鳴らしてくださる方をご紹介いたしましょう。蒸気機関車の後ほど、運転台にご注目ください。私のいる方には機関士さん、反対側には機関助手さんが乗務しております。皆様の応援、どうぞよろしくお願いいたします。誰かな？それでは3時ちょうどとなりました。皆様、汽笛を聞く準備はよろしいでしょうか。それでは機関士さん、汽笛をお願いします。大きな汽笛の音がして、電車台がゆっくりと回転を始めました。この蒸気機関車は C57、135号機という C57 という兄弟135番目に生まれた機関車です。C57 はおよそ80年前にお客様を乗せた客車を引っ張る目的で登場した蒸気機関車で、1947年までおよそ200両が作られました。その C57 135号蒸気機関車は1940年に神戸で生まれ、最初は群馬県の高崎機関区に開設され、主に高崎線などで活躍をしていました。鉄道博物館があるさいたま市を走っていた大変ゆかりの深い蒸気機関車であると言えます。その後、北海道へ渡った C57、135号機は1975年12月、ついに引退の日を迎えます。この際、国鉄の蒸気機関車としては、最後の旅客列車を牽引した記念の車両として、東京・神田の交通博物館に末永く保存されることとなりました。しかし、皆様もご存知のように、交通博物館は惜しまれながら2006年に閉館となり、この C57
ることになりました。それではここで2回目の汽笛が鳴ります。大きな音にご注意ください。それでは高橋さん、汽笛をお願いします。ただいま開店をしております電車台は、その名の通り、台の上に機関車や客車などを乗せて方向転換をするための設備です。この電車台は鉄道博物館の建設に合わせて作られたもので、全長およそ22メートルあり、鉄道博物館に展示されている機関車や客車がきちんと収まるサイズで設計されています。最大の特徴としては、今私が立っているこの通路で、通常の電車台にはこのような通路はありません。鉄道博物館では間近で C57-135 号機をご覧いただけるように、このような通路のある特別仕様となっています。ぜひ電車内体験実演が終了しましたら、この通路から C57-135 号機を間近よりご覧ください。それではここで3回目の汽笛が鳴ります。大きな音にご注意ください。それでは高橋さん、汽笛をお願いします。皆様、そろそろ汽笛の音にも慣れてきましたでしょうか。ただいま大きな音で鳴り響いた汽笛は、機関車からさまざまな合図を出したり、注意を呼びかける目的で使われています。蒸気機関車ではその名の通り、高圧の蒸気を送り込んで笛を鳴らしますが、C57-135 号機はすでにボイラーを止めており、蒸気を作ることができません。そこで鉄道博物館では蒸気の代わりに高い圧力の空気を使って汽笛を鳴らしています。汽笛の装置は C57-135 号機の胴体の中ほど、ちょうどラクダの曲のように盛り上がった部分が付け根についています。私が立っている場所とは反対側の機関車の側面に金色に輝く円筒形の笛がついているのが見えるかと思います。この笛は C57-135 号機が現役時代につけていたものですが、当時とほぼ同じ音色の汽笛を今も鳴り響かせているかと思います。ところで、この汽笛の装置ですが、外から見ると一つの笛のように見えますが、実は長さや大きさが異なる5つの笛を一つにまとめた構造になっています。この5つの笛